で、次です。前回でですね、トブサが子グモを仕込んだと言ってる子供ですね。これが洗脳、政府の洗脳組織から逃げ出した子供がですね、警備員に捕まえられてると。で、警備員に捕まえられてて、ハッとした。ハッとしたのは何かというと、こいつは気がついてないんだけど、こいつだけは気がついたわけですね。で、これマンホールがあって、で、びっくりしてると。で、これよく見ると、このマンホールの中に草が巻き込まれてるですね。この辺がですね、その攻殻機動隊を読むときのコツの一つなんですけども、基本的にですね、歯っていう表情があったら、何が歯なのかっていうのをよく観察しないと、そっから先読んでもよくわからないんですよね。で、一応、大至急排水路封鎖しろ、枝がついてるというようなことで、こいつはわけもわからなくて、おうって言ってるんですけども、まあ、枝がついてる。つまり、誰かがここに来て、で、こいつに何か仕掛けをしたっていうふうにこいつ言ってるんですけども、その理由は、このマンホールの中から誰かが出てきて、で、閉めたと。で、うまく隠したつもりだけども、敵はマンホールの蓋を閉めるときに、この草を巻き込んだことに気がついてないっていうのを、こいつは分かったわけですね。なので、びっくりマークがついてると。で、気づかれた、トブサ緊急脱出。敵は同業もプロだと。これは、この程度のことで気づかれてしまったというふうなことで、同業のプロだということが分かる。単なるガードマンじゃなくて、これ前回も出てた、どうも、こいつらの設備っていうのは自衛隊とかが使ってる最新鋭の装備を使ってると。そのことで草薙は大体ちょっと怪しんでたんだけども、同業のプロだというふうなことが分かった。で、通信をより厳重なモードに切り替える。暗号とかの変換がより深いモードに切り替えるというふうに言ってます。で、まず台頭は、トブサを連れ出せ、石川は援護ですね。ホーマは退路を確保、私と馬頭が援護するというようなことで、完全に逃げる体制になって何かスイッチ入れてるところまでやってます。で、こいつは子グモっていう、この中に監視装置が仕込まれたことが分かってるわけですね。彼の中に監視プログラムが仕込まれたことが分かってるので、それを逆探知する仕掛けか何かをこの首の後ろから有線で引っ張っていって、前回も話しました通り、この攻殻機動隊の実質第1話ではまだ有線通信というのを使ってるんですね。ここから先の攻殻機動隊の2巻とかになってくると、そういうの全く使わなくなってきますけども、この首の後ろからラインを引っ張ってきて繋ぐっていうのが一番安全な回路っていうふうな記号になってるので、ここに繋ぐわけですね。トブサ緊急脱出っていうのは、この作業をして逃げたのがトブサだから、トブサが一番危ないと思われてます。次のページに行きます。はい。何してる敵の防衛防壁にやられるぞ。ロックされてますというふうなことで、このなんかギャーっと言って、まあ目が開いたまま倒れるから、死んだっていう描写ですね。で、行くぞばと、そういったただのスピーカーだ、公安部が調査する。新しいプログラムを注入してか、ゴーストがないお人形は悲しいね、というふうなことで言います。わかりにくいですけども、これ普通にずっと会話してたんだけども、こいつは人工知能のロボットなわけですね。なので、死んだんじゃなくて、ちゃんと壊れただけだと。というふうなことで、公安部が修理するというふうなことで、こいつはただのスピーカーだ。機械にしか過ぎないって言ってます。感情を動かすなっていうふうに、バトーに言ってます。で、この漫画の中で以後も何回も出てくるんですけども、これが初めて、構成防壁とか使われたシーンです。で、僕ら、読者側も、これが何の音か全然わかんないんですよ。ただ、構成、攻撃性の防壁、守る壁ですよね。矛盾してるんですよ。守る壁なのに、なんで攻撃性なのかっていうのが、ここで初めてわかると。何か敵が遡ってきて、こちら側が探ってる人の中に入り込んで、その人を殺してしまうような目的だ。つまり、ハッキングとかが当たり前の世界で、例えば僕らが、これがでっかいスマホみたいなもんだと思ってください。ここにカメラがついてるとします。で、よくあるハッキングのイメージでは、僕はパソコンカチャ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 といじってると。ハッキング成功。このスマホの中に侵入する。で、このスマホのカメラを通して皆さんを盗撮するっていうようなハッキングのイメージでよく出てきますよね。攻殻機動隊もそういうハッキングのイメージの中で、ただこちら側の使い手側が操作をすれば逆に僕の方のパソコンをフリーズさせたり操作したり、もしくは僕のパソコンの側のカメラから僕を見張ったりできるっていうのが、この世界観の中の相互にハッキングできる世界なんですね。で、それをもう当たり前のこととして書いてしまってるので、すごい複雑です。最初に言いました通り、
35年後ぐらいの未来なのでですね、予想がですね、まあ、かなり難しいは難しいんですよ。で、35年後の世界なのでですね、スマホが、この発表当時まだスマホなかったですから、そういうふうなものがあって、脳の中でリンクされていて、で、ハッキングっていうのがあって、それが相互にハッキングされてるっていうですね、すごいなんか、一つの技術だけでなくて、それぞれが当たり前になっていったら、どんな技術がその上に積み重なっていくのかというのを予想しているシーンになるので、まあ、この構成防壁にやられるぞっていうふうなことでやられるっていうのを絵でどう見せているといったところで、まあ、このページぐらいは覚えておいてください。で、これ逃げてるのは、さっき逃げろと言われたトグサたちですね。あ、トグサじゃないな。これ、顔はちゃんと書いてありましたね。バトー君ですね。これが草薙で、これがバトーさんですね。僕、てっきりこう、画面転換したからトグサかと思ってましたけど。そうすると敵の、同業者のガードマンが、変だ、ゴーストが焼ける時の抵抗感がなかった。俺が焼いたのは AI かと。敵は遊び半分のハッカーじゃない、プロだというようなことで、双方がプロだと分かりました。これ、トグサ君逃げてる最中です。なんで排水路だと分かったんだよ。情報漏れか、やっぱり罠かっていう。で、この出口が大きい金属製のロックでゴーッと塞がれてるのが分かって、トグサ君の、フチコマですね、乗ってるロボットがガーンとそれにぶつかって壊れてします。で、おい、どうした、トグサ、いてて、と。クソを感じた時にこの、不良中核組織というふうなことで、このいててって言ってるのは、まあ、元子ですね。トグサどうしたっていうふうに言って、トグサの声を聞こうとしてるのに、冒頭出てきた、聴覚組織が不良のためによく聞こえないというシーンです。で、このページで見るべきは、このトグサ君の判断ですね。トグサ君はですね、実は自分のミスなんですよ。こんなことが起きたのは。書いてる通り、後でトグサ君は反省を強いられるんですけども、トグサがこいつに首の後ろに機械を仕込んだ時に、このマンホールからそーっと出て、もう一回そーっと帰る。その時にもう少し慎重にして、ここの葉っぱ、この3箇所の葉っぱ、これもか、の巻き込みっていうのをやらなければ、こいつは気づかなかったんです。気づかなければ、こいつが遡って入ってきて侵入して、チーム全体を危機に陥れることなんかなかったんですよ。でもトグサは自分がそんなミスをしたとは、全く気がついてないので、全員撤退。トグサ、すぐに脱出しろって言われたのを、自分のミスだと思ってない。なんで排水路だと分かったんだよ。自分がマンホールの蓋でミスしたからですね。でも分かってないか、排水路だと分かったんだよと罵りながら、情報漏れか。やっぱし罠かと。情報漏れというのは、自分以外に、自分のチームに裏切り者がいるのか。それとも、やっぱこれは、公安に自分たちを引き入れたいための猿と言われる公安部長の罠かというふうに他人を疑ってます。これ全体にですね、このトグサ君が徐々に成長するっていうのも、攻殻機動隊の漫画版の裏テーマになっているので、一番最初はこのように、かつて刑事だった。多分それなりに敏腕刑事だったんですね。で、敏腕刑事だったのがここに引き抜かれたから、ちょっと自分ではまだまだできるつもりになってるんです。それゆえのこういう勝手な判断しちゃうわけですね。で、ロックかけられてガーンと壊れると。で、トグサのことから話を聞こうとしても聴覚阻止が不良で役に立たないと。で、ようやっと草薙とバトーの2つの縁駒が排水路から出てきて、ここから助けに行ける体制になっています。岡田斗司夫の YouTube を見てくれてありがとうございます。岡田斗司夫ゼミはですね、今無印というのと、あとプレミアムというのと2種類に分かれております。今皆さんが見てるのは無料の放送というふうなやつで、まあ、YouTube でも見れるし、あとニコニコ生放送ドワンゴの会員になっている方もですね、無料で見れる部分なんですけれどもですね、それ以外の、まあ、上位バージョンとしてですね、無印、岡田斗司夫ゼミ月額500円というのと、プレミアム月額2000円というのがあります。まあ、その差は何かというと、プレミアムの方はですね、アーカイブに入れるというやつなんですね。アーカイブというのは岡田斗司夫の、まあ、映像の過去の、かなり、膨大なものですか。この間計算したら800時間以上あったから、多分1000時間以上あると思うんですけど、まあ、それが見れるとか、あと、まあ、大体過去のですね、僕の書いた本の、まあ、原稿そのものが入ってたり、文字が入ってたりするというサービスであります。なので、
まあ、無料で見ていただいても全然大丈夫、楽しめるようには作ってるんですけれども、興味があったりですね、お金に余裕があったら、500円の無印、もしくは2000円のプレミアムの方に1回ぐらい入ってくれ。でもですね、俺こんなに頑張ってんだからいいんじゃねえかなと最近ですね、思い出してるという、なんかそこら辺であります。それではどうぞよろしくお願いします。